皆さんこんにちは。こんにちは。井上村田です。坂井です。栗山です。桜井コーチと栗山コーチにお越しいただいて3人で撮ってるんですけど、何かと言いますと世界卓球選手権が始まるんですけれども、それに伴って私たちも応援していきたいと日本代表思ってるわけですよ。そこでやっぱり応援するなら気持ちもね、日本代表に寄り添って応援したいということで、なんとなんとですね、今日紹介するのはこちら、じゃーん、日本代表のユニフォームのレプリカ、こちらの紹介です。これ女子、水野さんですね、女子、日本代表女子のオフィシャルサプライヤーになっておりまして、ユニフォームを提供している皆さんご存知だと思うんですけど、まあ、今回こういうものが水野さんからレプリカとして発売されています。どうですか、桜井さん。いやもう日本代表になった気分。はい、日本代表なんで、もうオリンピック出ちゃいましょうか。ちょっと後ろ向いてみてちゃんとスポンサーであるね、アナさんや天皇さんや、ここにはスタッフさんのワッペンが入っております。で、こちらのユニフォーム、まあ、着心地とかめちゃめちゃいいんですけど、あの購入できる店舗が限られておりまして、多分オンラインショップはもうすでにソールドアウトだったんですよ。もうですか。はい、いや全色ですか。でもこれ売ってるやつも全部こう一緒なやつですか。そうです。もともとオンラインショップでの販売ではなくて、限定された店舗さんでの販売だからかもしれないんですけど、どこで買えるかというのは、あのこの動画の概要欄に記載しておきますので、こちらを参考にしていただいて問い合わせいただければと思います。これ女子のモデルなんですけど、やっぱり女子の選手を着るやつなんで、これのこのスポンサーさんの名前がついてない、でも形は全く同じものというのも別にあのレディース用として発売されてます。で、男性もこんで着たいなっていう方は少し形は変わるんですけど、ほとんどデザインは一緒のやつがユニセックスで販売されてます。なので計この種類のユニフォームは3種類発売されているので、まあね、どこかでパブリックビューイングとかやるのかもしれないですし、なかなかこういろいろとパブリックビューイングするのも条件があるんですけれども、開催された際には皆さんでこのユニフォームを着て日本代表を応援できれば盛り上がるではないかと思いますので、ぜひ皆さんこちらのユニフォーム購入いただいて日本代表を応援しましょう。お願いします。お願いします。